サセボ姿勢だよりキラッとサセボ世界中が変わって見えたの何もかも皆さんこんにちは。サセボ市長の友永です。レポーターの諸岡直子です。今回はみんなの学び場公立公民館についてお送りします。今日は愛の浦地区にあるアイアイプラザにやってきました。ここは5月にオープンした新しい施設なんですよね。そうなんです。市長と地区公民館が一つになり一体的なサービスを提供できるようになりました。また700人を収容できる多目的ホールなどもあり災害時には避難所としての役割も担っています。図書館や近くには公園もあり子どもたちも大喜びですね。市内には現在どのくらいの公立公民館があるんですか？27地区公民館と中央公民館の合計28館を設置しています。今日は社会教育課の田中さんに話を聞いてみましょう。地区公民館では幅広い世代を対象とした取り組みが行われていますよね。趣味や生きがいづくりをはじめ歴史、文化、スポーツなどさまざまな講座やサークル活動が行われており夏休みには小学生に人気のサマースクールも開催しています。地区自治協議会と連携した地区のお祭りや運動会なども行われ市内全館で年間延べ100万人以上が利用しています。皆さんとても楽しそうに参加されていますね。公民館はみんなの学びの場であり生涯学習の場としていつでもどこでも誰でも皆さんの目的に合わせ利用することができます。最近は子育て中のお母さんや若い方の利用も増えているんですよ。三花町アーケード内にある中央公民館では独自の活動も行われているんですよね。街中にあることを生かしさまざまなイベントなどが行われています。また大学などの関係機関と協力した街中大学や市民大学などの講座を開催し多くの皆さんが学ばれています。人通りの多いアーケードに面していますのでこれからも作品展や発表会などどんどんご利用いただきたいと思います。より豊かで充実した生活を送るために自分に合った講座やサークル活動を見つけていただくなど公民館を積極的に利用していただきたいですね。公立公民館で開催されている講座などの情報は佐世保市ホームページ内学び場佐世保をご覧ください。公立公民館は楽しく学べる市民の皆さんに一番近い生涯学習施設であり地域活性化の拠点となるコミュニティ施設です。皆さんお気軽にお立ち寄りください。今月の佐世保門森キララはベビーラッシュ。九十九島動植物園森キララでは双子のビーバー、レッサーパンダ、コモンリスザルなど赤ちゃん誕生の嬉しいニュースが続々。中でもレッサーパンダはリンゴも上手に食べられるようになりましたがそれでもお母さんのおっぱい欲しさに甘える姿がスタッフの目にもたまらない可愛さです。アミメキリンの糸も2月にはお母さん可愛いサセボモンがいっぱいの森キララへぜひ遊びに来てください。今回のキラッとサセボはいかがでしたか？番組の感想を送っていただいた方の中から長崎ちゃんぽん皿うどんセットを抽選で3名様に差し上げます。番組へのご感想などをはがきか E メールに書いてご覧の宛先までご応募ください。またこの番組をもう一度ご覧になりたい方はキラッと佐世保で検索してください。お待ちしてます。